割とでもね、
こんな人いる。それは死ぬ時だよ、それはさ、家族とでも。でもさ、
17時48分。
だからちょっと理解できないんですけど、理解できてないですよね。足あるでしょ？こっちあるでしょ？
やればいいんだよって。ークショップで懐かしいカード朝ローゼなんかさ今さなんかデュエマの
お祭りかと思って年に一度の昔のなんかインスタートスタイルみたいなまあ解読されてるって聞いて、初めての解読だったのがあって、捨てちゃったんだけど、でなんか昔の懐かしいカード聞いて、解読されてるのはなんかバイクの情報として、これ色取ろうとしてる。まあ今結局もうとかカード集めようじゃないけど、昔使ってたカードは家のタンス開けたらさ、昔集めてたカードあったのに全部さスマホの上で遊んだりとかしてカードを持ってきて、普通のプールでさ、難しいカードきれいな状態でさ、うまい